舛添都知事、逃げ切れる、大丈夫だ、夜回り先生こと教育評論家の水谷治氏、60、が2日、コメンテーターとしてテレビの情報番組に出演。舛添要一東京都知事、67、が周囲に、逃げ切れる、大丈夫だ、と言っている、と話した。舛添氏は1日に政治資金の私的流用などの疑惑が発覚してから初めて開会した都議会の本会議に出席。演説の冒頭で、都議会の皆様に多大なご迷惑をおかけしたことを深くお詫び申し上げます、と謝罪したが、疑惑の釈明に充てた時間はわずか2分程度。自身の政治資金問題などについて説明することはなかった。水谷氏によると、これには自民党、公明党の関係者も呆れ顔を見せたらしく、病気で9月に身を引いてくれればな、とローラしていると語った。民の声に続く。